はい、こんにちは、レトスノーです。今回なんですけども、宅建の学校、まあ、いわゆるスクールだったり予備校と呼ばれるところです。ここに通った方がいいのかどうなのか、まあ、今回は通った場合のメリットだったりデメリット、これをお伝えしようと思います。この動画では学校に通った方がいいですよとか通わない方がいいですよっていうところはお伝えしません。通うかどうかはあなた自身なので、あなた自身で判断していただければと思います。今回は通うかどうかの判断基準となるところをお伝えできればなと思っております。で、まず学校に通うメリットなんですけれども、まず一つ目が勉強場所があるっていうのは、これ非常に大きなメリットなんですね。自宅だと勉強できない、またマクドナルドとかファミレスとかでも勉強できない、図書館でも勉強できないといった場合に、予備校という場所があるわけなので、そこで勉強はできます。周りの人たちも勉強している状況なので、行ったからにはおそらく勉強はすると思います。なので、その予備校とかの自習室を使って勉強することができるというのは一つ大きなメリットになってくると思います。で、二つ目はテキストの内容を言葉で表してくれる。これは先生が授業を行ってくれるので、テキストで自分で読むということをしなくても、それを先生が言葉で表してくれますよね。なので勉強がすごく楽です。自分で読むってなってくると正直辛いと思うんですよね。私自身も文字を読むっていうのはすごく苦痛なんですよ。なのでテキストで文字で書いてある内容っていうものを DVD だったり、また先生の授業とかで話してくれるというのは、すごく勉強がしやすいと思います。これもメリットになるんじゃないのかなと思います。で、三つ目は質問に対して先生が解説をしてくれるということですね。授業が始まる前だったり、授業が終わった後、先生のところに行って、この部分わかりませんって言ったら、そこを先生が解説してくれる。これも大きなメリットだと思います。これは学校だと全て対面なんですよね。先生が授業をしてくれるのも対面だし、また質問に対して解説してくれるのも対面。なので対面で先生の授業を受けたい、対面で解説してほしいという方にとってはすごくメリットは大きいと思います。で、続いてデメリットですね。デメリットなんですけども、まず勉強した気になっちゃう、気持ちになっちゃう、これ意外と多いです。先生が言葉でこう解説してくれるわけですよね。授業をしてくれるわけなので、そうなるとその授業を聞いているときは分かった気持ちになるんですよ。これは授業を受けた方だけじゃなくて、動画学習をしている方にも言えると思います。あなたが動画を見終わった後、動画で言っていた内容、自分自身でまとめられますか？自分自身でまとめられるかどうか確認していただけると分かりやすいと思います。おおよそまとめられないし、あまり頭に入っていないという場合が多いです。これは実際私も体験しました。はじめは動画で学習してました。でも学習した内容、ほぼほぼ頭に残ってないんです。で、結果的にはもう自分自身で本を読むようにしました。もう苦痛です。苦痛なんだけれども、文字を読んだ方が結果的には頭に入るんですね。なので先生の授業を聞いて分かった気持ちになるだけじゃなくて、まあ、ちゃんと後で復習をするということをやればいいと思います。あと先生の授業ってすごく時間効率が悪いというのもデメリットなんですね。文字で読んだら、例えば2、30分で終わる内容を言葉にしてしまうと、授業にしてしまうと1時間くらいかかっちゃうんですね。どれだけ文字を読むのが遅い方であっても、動画、先生の解説、先生の授業よりかは文字を読んでた方が実は早いんですよ。で、しかも自分自身で文字を読むってなってくると、こう自分自身で積極的に文字を読んでいかないと進まないじゃないですか。一方で先生の授業とか動画っていうのは、あまり考えていなくてもなんとなく分かった気持ちになっちゃうんですよね。なので先生の授業だったり動画学習っていうのは効率も悪いし、授業を受けた結果あまり頭に残っていない、こういった場合が多いです。これは大きなデメリットになってくると思います。実際弊社の個別指導でも、受講者さんに対してはできるだけ動画は見ないでくださいってお伝えしてるんです。実際弊社の個別指導、動画たくさんあります。動画はたくさんあるんだけれども、その動画を中心に勉強することはしないでくださいねってお伝えしているのは、今言ったように
動画学習は非効率だし、また動画の学習って受け身の学習なので、あまり頭に入らない。この二つのデメリットがあるからなんですね。なので、弊社の個別指導で出している動画っていうのは、できるだけ短くしてます。短かったら、その短時間だけ動画見たらいいだけなので、それであれば、ポイントってもう一つ、二つ、三つとか、少ない内容なんですよ、ポイント自体。それぐらいであれば、頭に残りやすいんですけども、学校の授業、1時間ってなってくると、その1時間の中で、ポイントがすごくたくさんやっぱ出てくるんですよね。で、しかも予備校の場合、カリキュラムというのがあって、例えば週に2回で6ヶ月間ってなってくると、1ヶ月あたり、2、4が8、8回の授業ですね。で、8回の授業を6ヶ月間、8、6、48、48回に分けて、宅建の内容を全て解説するってなってくるんですよ。で、そうなってくると、やはり、理解すべきところまでって、お伝えってできないんですね。これっていうのはもう時間的に難しいんですよ。理解すべきところまで教えようとすると、その48回の授業では終わらなくなっちゃうんですね。で、そうなってくるとまずいじゃないですか。お金払ったはいいけれども、権利関係と宅建業法しか行きませんでしたってなってきたら、これまずいですよね。なので、何としてもその48回の授業で全部入れちゃうんですよ。で、そうなってくると、理解すべきところまではお伝えすることができず、もうポイントだけの学習になっちゃうんですよね。で、そうすると、お客さん自身理解ができないってなっちゃうんです。ポイントぐらいであったら、もうテキストに載ってるんですよ。だから、あえて授業を聞かなくても、そのテキスト見たらいいんじゃないのかって、私自身は正直思っちゃうんですね。まあ、ただ、まあ、先生の授業を対面で聞きたいという方は、そこに価値を感じて、まあ、お金を出すっていうのは、いいとは思います。で、ちょっと話逸れちゃったんですけども、次ですね。勉強の仕方までは教えてくれないというところです。これはちょっと先ほども触れたんですけども、学校の授業で理解学習まではお伝えしてないってお伝えしましたよね、今。で、これっていうのは、宅建に合格するためには、理解学習をやらないと、やはりなかなか合格するの難しいんですよ。この理解学習まで先生って教えてくれない場合が多いです。これは全ての先生がそうとは言いません。ただ、弊社の個別指導の受講師さん見てても、元予備校、大手の予備校だったり、元大手の通信講座受講されている方がいらっしゃいました。でも結果的に受講したはいいけれども、全然理解できていないんですよね。で、結果的に弊社の個別指導を受講していただいて、まあ、お客さんと質問と解説のやり取りをさせていただくんですよ。で、その中でやはり質問内容を見たら、あ、この人は理解できていないなっていうのはやっぱわかるんですよね。で、実際、元予備校生の方でも、元通信講座の方、独学の方、おおよそやはり理解ってできてないんですよ。まあ、独学の方っていうのは、もちろんそれは勉強の仕方を教えてもらってないからなんですけども、予備校とか通信講座の方も、やはり教えてもらってないんですね。例えば、問題文の読み方だったりとか、質問内容の確認の仕方だったりとか、このあたり教えているところってあまり多くないと思います。でも、ここってすごく重要なんですよね。だからそういったところをちゃんと日頃の勉強でやっていかないと、実際本試験って引っ掛け問題がすごく多いんですよ。で、引っ掛け問題に引っ掛かるっていうことは、そもそもの日頃の勉強で理解学習をやってこなかったから引っ掛け問題に引っ掛かるのであって、日頃の勉強で理解学習をしていたら引っ掛け問題に引っ掛からないんですよ。だからもし宅建試験受験していただいて、あ、引っ掛け問題に引っ掛かってたなというのであれば、それは理解学習ができていない証拠なので、勉強の仕方をぜひ変えていただいた方がいいと思います。で、続いてですね、これは学習スピードを合わせてくれないというところもちょっとデメリットに入ってくると思います。これは、まあ、学校っていうのは、例えば先生一人に対して、まあ、生徒さんが例えば30人とかいると仮定しましょうか。一人一人に授業をしているんじゃなくて、もう複数の人に授業をしているわけなので、一人がわからないからって言って、そこを何回も何回も説明するってやっぱできないんですよね。カリキュラムが組まれていて、今日は意思表示の勉強します。で、次の回は制限行為能力者の勉強しますってなったら、今回は意思表示の勉強。これわからなかったとしても、じゃあもう一回意思表示の勉強、意思表示の授業をしてくれるかって言ったら、もうしてくれないんですよ。もう次の分野に進んで制限行為能力者に進んじゃうわけですね。で、次は代理。次は時効。みたいな感じで、もうどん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 進んでいっちゃうんですね。わからない部分があっても、もうどんどん行っちゃってしまうんですよね。なので自分自身、その復習ということをしっかりやっていかないと、なかなかついていけないっていうのはあると思います。で、これ、復習しなければいけないということは、他の人より、つまり学校を通っていない人よりも、たくさん勉強時間を作らないといけないことになるんです。
どういうことかというと、例えば授業で1時間ありましたとなってくると、授業の1時間プラス復習時間もさらに作んないといけないわけです。独学の方っていうのは自分自身でテキストを読んで問題解いてってやっているわけですよね。そうすると授業の1時間というものはないわけですよ。ここは自分自身でテキストを読む時間なので、初めにもお伝えした通り、先生が伝えている1時間の内容をテキストで読んだら、おそらく30分とか20分とかで読めちゃうわけなんですよ。だから1時間あれば、そのテキストの内容を読むっていうことと、さらには問題を解く、復習みたいなこともできちゃうんですよね。だから予備校を通っている人の方がたくさん勉強時間を作らないといけないということになるので、忙しい方は予備校を通って実力までつけていく、合格力までつけていくっていうのはなかなか難しいと思います。意外と時間に余裕がある方だと、まあ、予備校行って先生の授業を聞いて、で家帰って復習してみたいなことできるとは思うんですけども、忙しい方はなかなか厳しいんじゃないのかなと思います。で、4つ目は通学時間が必要っていうところですね。まあ、これも一つやっぱデメリットかなと思います。まあ、自宅の近くに予備校があるだったりとか、職場の近くに予備校があるというのであれば、それほどその通学に時間はかからないとは思うんですけども、職場にも自宅にも近くないとなってくると、その通学の時間ってやっぱもったいないんですよね。例えば片道20分であったとしても往復で40分使うわけですよ。なので、まあ、その時間はちょっと正直もったいないんじゃないのかなと思います。で、今回はメリットとデメリットについてお話をしました。で、次の動画では学校に通った際の費用、つまり学校に通うための料金、これがサービスと見合っているのかどうなのか、これをお伝えしようと思います。なぜ学校が高いのかというところが分かっていただけると思います。もしあなたが学校に通おうと思っているのであれば、その通うためにかかる費用というものがどこに使われているのか、これをぜひ知っていただければと思います。そして弊社レドスは個別指導を行っております。個別指導では無理なく、無駄なく、効率的に勉強するために理解学習をお伝えをしております。勉強していて理解できないな。これどういうことを言ってるんだろう。この問題文の意味わからないな。そういった方はぜひ個別指導をご検討ください。もちろん自分自身で専門書を使って調べていけばわかると思うんですけども、なかなか自分自身で調べようにも調べられない、調べ方がわからないという方もいると思います。そういった方はぜひ個別指導をご検討いただければと思います。個別指導はこの動画の下の概要欄に URL 貼っておきますので、そちらからぜひご確認ください。あなたの受講をお待ちしております。宅建合格目指して一緒に頑張っていきましょう。